どうも、ゆうしゃです。はい、さあ星5魔石いきたいと思います。今日キングベヒモス、はい、まあ、実はケツアクアトルの記憶を結構やってたんですよ。実装日とかにやってて、踏みとど使って反射使って、やってたんですけど、まあ、3分の2ぐらい削れる、まあ、いけそうやなとか思ってて、でこっち全然やってなくて、でこっちも全く同じ戦略でいったら、まあ、すごいもう感触良かったんですよ。でまあ反射、ただ反射がやっぱあんまり効かないんですよね。反射された方は分かると思うんですけど、半減されちゃって、半減され軽減されてしまうんですよ、反射が。だから普通にアタッカーであとは踏みとどまっていけばいいんじゃないかという結論に達しまして、で、まあ、これ一番下 A 子でいって、まあ、1回クリアできました。でちょっとさらに改良版で玉ねぎを連れてきて、より火力をちょっと上げてみよう作戦、より早く倒せるんじゃないか作戦に出てます。まあ、ポイントはなんと言っても分身なんですけど、分身の管理なんですよね。踏みとどと分身をまあ、どう使っていくかで、ゲージはそれなりに余裕はあるんですけど、これちなみにすみません、リディアフル台してあるんで2回発動してます。このためにリディアをフル台して臨んでおります。まあ、本当タイミングが大事で、防御無視じゃないわ、すみません、分身無視ですね。分身無視の攻撃が来るタイミングで必ず踏みとどを入れておかなければいけないという、まあ、当たり前っちゃ当たり前なんですけど、分身が全員分残ってると1回分分身でしのぎたいなという気持ちにやっぱどうしてもなるんですよね。それで、まあ、結構ミスる、あとは見逃す、分身が消えてる、踏みとどが消えてるっていうのを結構見逃しちゃうんで、これだから実況しながらやるの結構しんどい、後取りしたいなって本気で思いました。マイク後取りできたらどんなに楽だろうという、まあ後取りしても誰も気づかないんですけど、多分誰も気づかないんですけど、めんどくさくてどうせ喋るしいいやと思って喋れるし、で喋りながら行きます。だからしょうもないことも言うかもしれません。はい、この前半だけちょっと怖いからこの辺で結構がっつり託しておくって感じですね。ここをしのげば一気にゲージは楽になります。でこの生きり立った状態の方が柔らかいんですよ。でそこでここがまあ攻め時なんで、もうこの状態でオーバーフロー打たずにもうキープしていく感じですね。ずっとギンギン状態をずっとキープして行かせていただきまする。はい、分身で、まあ、基本は分身と踏みとどっていう2回分だから2ターンしのげるって感じなんですけど、例外がたまに来るんでそれだけ本当に注意するっていう。はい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 、ナイスナイスナイス、舛添さんが夢の後ですね。でゲームももうカンスト近くまで出ます。さらに一応剣玉があるんで、剣玉をどこかいいタイミングで入れて、さらに最終の火力上乗せをしたいなっていう、まあ、あとは短縮も入りますしね。はい、これで次多分全体3ダガーが来ると思うんですけど、それを踏みとど1回使わないとダメ、そこであと2回分ここで使わないとダメなんですよね。ここに多少ゲージが必要になります。オッケー、
サンダーが来ますよね。でこれ踏みとどまって、でここで今分身が残ってるんで、本来なら次の物理攻撃を待つんですけど、ただ多分なんですけど次物理来ないんですよ。次が分身無視が来るん でここで踏みとどは確実に使っとかないと死ねるっていう、ここまでですね。ここまでがまあ前半戦のちょっとまあ集中力置いとかないと、ボケてるとミスるぞっていうところ。はいはい、ここからはかなり余裕が出ます。エンサンダの後にいかついのが来ます。それが分身無視で、そのエンサンダの後にいかついのが来た、その後に必ず物理が来るんで、それでそのターン分しのげます。今回は今日第一山が来るのかな。よいしょ、メルトンも10発にしてきましたよ。サンダーバースト、これで踏みとど使いますよね。使ってはい、この次のターンも大丈夫と、ここで託しておくと多分ちょうどいいかなと思われ、えい、第一さんスカブって、ここは待ちましょう。これ今丸裸で、こっから分身と。よし、さあ27秒経過、まあ、前半戦終了くらいかな。でこっからけん玉ゾーンですな、みんな大好きけん玉ゾーンです。うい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 、ナイスナイスス、いいね。ゲームもね、地味にね、いいダメージソースなんですよ。普通にそこそこ入るしね。さあ行きましょう。はい、勝ち上げ、この辺を気をつけとかないといけない。勝ち上げでこれで分身消えてるんで、次におそらく魔法攻撃が来ます。で魔法攻撃が来るんですけど、もう次は絶対踏みとど張らないとダメなんで、これだけちょっと要注意ですね。魔法来たから次物理もう一回しのげるわと思ってたら、マリアちゃんだけが落ちちゃうという悲しいことになるので、踏みとどは使うんですけど、これよく見とかないとね。これを見逃すのよ、本当にこれをね、私ボケでね見逃すんで、ここ確実にちょっと4人分の分身持ったないんやけど、もう全体食らったと同じようななんていうか認識で張っていきます。意外とゲージはね余裕あるんで、やばいのはあのエンサンダ回復入れ始めよったら、あのエンサンダからの分身無視が来るんで、あの時だけは注意してください。あの時だけは新規に必ず張り直すって感じ。使っちゃいます。これ貼り直します。当然ゲームです。ちなみに下3人は、キャンセル耐性つけてて、上2人はもう魔力にしてたのかな、確かと思います。よし、ちょっと怖いんですよね。あんまり無茶してゲーム行っちゃうと本当危ないんで、タイミングは気をつけます、はい、サンダガの後か、サンダガの後か、多分ちょっと怖いかも。今踏みとどない状態でエンサンダ
の気配が見えたら張らないとダメなんで、もう1ターンは大丈夫ですけどね、耐えれますけどね、ちょっと待とうかな、エッジワンターン待とうかな、何してくるかな、サンダじゃ、うん、張ります。エンサンダやってきてのおそらく分身無視できますので、分かっとんねん、知っとんねん、知っとんねん、知っとんねん、お前が何やってくるか。ああ、なぎ払いできた。あれやってこない、やってくると思ったんやけどな。まあいいか、普通なら普通で別にいいんですけど。よいしょ、タイミング的に微妙なので、ちょっとまたエッジ待った方がいいかもねっていう感じですね。エンサンダ来るね、来るね、ちょっとエッジ待とうかな。はいはいはい、あれ来ますよね、ドンガサンダーバースト、はい、ありがとうございます。ここはいただき、やると思ったよ。あとはもうトゥーモローあと1回分しかないので、もう攻撃攻撃で最後の方になるべくゲージを貯めた状態で1回託すぐらいかな。ナイスだ、魔石も使わせましょう。さあこれが最後の剣玉、第一弾、これは回避、はい、もう1回も踏みとどがあるはずなのでエッジには余裕あり。よし、怒っていく。さあ頑張れ、現在52秒経過、いいね、いいダメージ出てます、うい、ナイス、これでバーストが切れる。はい、なぎ払い、はい、これで踏みとど全員使って入ります。ゲージはあと1本分余裕ありそうな感じでしたね。よしよし、気をつけて。さあ1回ちょっと玉ねぎで託しておこうかな、安心を買っておこうかな。余裕ありますね、かなり。スー、いいダメージです、まあ、オーバーフローはオーバーフロー2発ポンポンと打ってもいいんですけど、ギリギリまで待ちます。クエイク第一の一撃、スーサンダーバースト来ちゃった、はい、このサンダーバーストはこの直後に回転が来るやつなので、ワンターンしのぐやつ、はい、頑張ります。この次で間に合うやつです。はい、あー、しまった、玉ねぎしまった、間に合わないやつ、あれ玉ねぎ食らってた一人、またもう見逃してるやつですよ、これこれ、見逃し事故、見逃し事故、はい見逃した、はいやらかした、大丈夫かな、すごい不安よこれ。いやもう体力ないっすけどね、あと 2,3 ターンの分なんですけどね。はいはい、よいしょ、立ち上げ食らっとったんやね、見てなかったっす、マジでガチで見てなかったっす。ういもう一丁、さあ最後のタックス、
最後のタクスを入れました。はい、無心、まあ、一応やっとかないとトゥモロ死ぬんで、トゥモロ死んでもいいんですけどね、今のタイミングならもう死んでもいいかなぐらいのタイミングですけど、もういらないですもんね、託して死んでくれるなら別にって感じですけど、さあ地球ごと消えてなくなれー、すー、お見事完走、お見事完走、回復されてるよ、はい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 、リディアがもうすぐオーバーフローいけるんで、はい、次は大丈夫、耐えられますので、我慢の子、はいはいはい、よいしょ、ここは我慢しまして、はい、もうあのトゥモローほんまにいらんねんけど、まあそんなこと言うたったらかわいそうですな、頑張れ、なんかやれ、えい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 、なんかやれ、立ち上げ、マリアの分身が消える、うい、余裕あるでしょ、だからこれ玉ねぎ落ちてても、落ちてるからゲージ、もっとゲージ渡せるんですけど、もっと余裕あるんで、うまく、もうちょっとうまく戦えれば、私がね、その完全に、なんていうんですかね、もっと早く倒せると思うんですよ、マリアもしくはリディアに託してオーバーフロー打つとか、まあね、もっと早くバーストに入るとか、うわうわ悲しい、やめて、これで終わるよね、終わらせてよ、ゲージが、だから意外とね、このアタッカーが分身でこうダメージ食らってないんで、ゲージが結構たまらないんですよね、だからその辺を他の人でフォローしてあげられると、まあいいんかなって感じ、まあ今回もかなり余裕がありました、はい、相当余裕あります、この戦略は、パパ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 パ、はい、一応マスクリコード回数だけ落としてますが、まあこんな感じでございます、はい、まあ、特になんかこだわったポイントもなくって感じですね、もうさっきのだから行動パターンで、行動パターン完全にある程度ですね、ある程度把握してたら、あの分身を、まあ、うまく使えるんで、踏みとどの代わりに分身を使って、イカタクのタイミングに余裕を作るみたいな感じですかね、はい、ということでキングベヒモス攻略でございます、見ていただいてありがとうございました。